しよう。ゴキブリ捕まえちゃった。慎重に、とにかく慎重に行こう。この気持ちの悪い悪のゴンゲを二度とこの家にはびこらせないように、柵を、最善の柵を練らなきゃ。殺虫スプレー、 いやダメ。一撃必殺じゃないから、そのまま逃げられる可能性があるし、それに何より、あれがもがく様を見たくない。そうだ、洗剤は。シャブ台の周りに洗剤を撒き散らして動きを封じてから、ピンポイントで奴を狙う。逃げ場をなくした奴らは必ず飛ぶ。飛んだら最後、人をめがけて闇雲に突っ込んでくる。もしこれが体に、 いや顔なんかに当たったら、いや、ちょ、もし口の中にこれが入ってきたら、何やってんだ？坂本さん、助けてください。この中に、ゴキ。なんだ？ひょっとしてゴキブリか？しょうがねえな。よし、任せろ。助かります。おい。はい。何やってるんだよ。取ってやるからお椀をあげろよ。はい。いや、だからお椀を持ち上げろよ。じゃないと取れねえだろうが。おい、な、何言ってるんですか。私が悪のゴンゲの封印を解くなんて、これはパンドラの箱なんですよ。あげた時点で脱走はないです。いやいやいや、お椀をあげずにどうやって取ればいいんだよ。自分であげてください。あげれるか。どうしよう、坂本さんはどっかへ行っちゃうし。なの、今日のおやつ何？は？フッタイミー。博士も虫とか平気だから、きっと。博士、このお椀の中のゴキブリ処理してもらえると助かるんですけど。いいよ。タラララックンロール。すいません、じゃあお願いして。オーケーです。じゃあ一発でやっちゃうからね。メイン。あ、間違えちゃった。私がこんなに真剣に悩んでるのに、この人って人は、まあ、博士なんて大嫌いです。泣く。なんて嘘ですよ。嫌ですね、もう。私が博士を嫌いなわけないじゃないですか。博士、大好きですよ。にゃーよー。もう、博士ったら。にゃーよさあ、ロックンロールの始まりだ。